こんにちは。ミニマリストになりたい私、もちです。この数年、捨て活でいろんなものを手放し、ズボラな私もどんどん心地よい暮らしができるようになりました。一方で捨て活って案外難しくて、物を減らすためにはいろんな工夫とアイデアが必要です。そこで今回は日々どんなものが捨てられるか試行錯誤する私がこの6月に捨てたものをご紹介します。今回は引っ越しをきっかけに我が家にドラム式洗濯乾燥機を導入したことでいろいろなアイテムを減らすことができたのが面白い発見でした。皆様の捨て活のヒントになれば幸いです。それではスタートです。手放すもの1つ目はこちらのピンチハンガーです。先日の引っ越しをきっかけに念願だったドラム式洗濯機を購入したところ、全くピンチハンガーを使わなくなりました。ドラム式洗濯乾燥機のおかげで今までピンチハンガーで干していたタオル、靴下、インナーなどなどは今ではスイッチ一つで洗濯から乾燥までものの 2,3 時間で仕上がります。洗濯物を干したり取り組むという作業にも毎日かなりの時間を取られていましたが、そんな作業から解放され自由な時間がもっと増えたのが洗濯乾燥機を導入して何よりも嬉しいことでした。命とは時間だと思っているので、時間の使い方は私が何よりも大切にしていることです。自由な時間を増やしてくれる洗濯乾燥機は投資する価値のあるものだなと心から思いました。実家にプレゼントしたいななんて考えてます。話はそれてしまいましたが、洗濯乾燥機のおかげでこちらのピンチハンガーを手放すことができました。ドラム式洗濯機のおかげで干す作業がなくなったので、こちらの洗濯バサミの数も減らそうと思います。乾燥機を使わずちょっと干したいアイテムがある時なんかは使うかもしれないので、大きな洗濯バサミ2つと小さな洗濯バサミ2つだけ残して、あとは手放そうと思います。こちらの4つの洗濯バサミは手放します。こちらに置いている洗濯ネットも数を減らしたいと思います。これまでちょっとでも服が傷まないようにとにかくお洋服は洗濯ネットに入れて洗濯しがちだったので5枚ものネットを持っていました。ですが洗濯乾燥機の場合、洗濯ネットに入れたらなかなか乾燥しないのでネットはもうほとんど使わなくなりました。お洋服が傷んでしまうのではと最初は結構心配したんですが、ほとんどの服が大丈夫でした。今では洗濯ネットを使うのはストッキングぐらいになりました。ということで洗濯ネットはこちらの2つを残し、残りの3つは手放すことにします。もう結構使い込んでてファスナーがもう折れて使えなくなったりとボロボロになっていたタイミングだったのでちょうど良い機会でした。パンパンだった洗濯ネット入れもかなりゆとりができたので、先ほどの洗濯バサミはこちらに収納したいと思います。より使いやすい場所に置けるようになりました。続いて手放すものはこちらのランチョンマットです。ご飯を食べるときには机の汚れ防止に必ず敷いているランチョンマット3枚も持っていたんですが、洗濯乾燥機のおかげで洗濯してもすぐ乾くし、そもそもランチョンマットって別になくても大丈夫なものだったりするので、お気に入りの1枚こちらの柄のものだけ残して残りの2枚は手放そうと思います。続いてはお洋服の捨て活をしようと思います。ドラム式洗濯乾燥機のおかげでほんの 2,3 時間で洗濯乾燥がいつも終わるので、必要な服の数がかなり減りました。私はファッションを楽しみたいこともあり、トップスやボトムスは大胆には減らせませんが、とりあえず着れればいいようなインナーや靴下、寝巻きなどのアイテムはこの機会に古いものや汚れたものを手放して最低限の数に絞りたいと思います。私の洗濯頻度は2日に1回、長期旅行にいるときは3日分のお洋服さえあれば足りるので、だいたい3日分から4日分までの数まで減らそうと思います。畳の収納ですが結構今ぎっしり物が詰まってます。普段着るお洋服はこちらのハンガーラックにかけている状態です。で、こちらの畳収納には一番上には季節物のお洋服、2番目にはカバン、3段目にはインナー、4段目にはルームエアなんかを入れています。
なので着れればいいようなアイテムが詰まっているこちらを重点的に見ていきたいと思います。まずはカップ付きインナーですね。ものすごい数あります。なんと10個もあったので絞りたいと思います。めちゃめちゃある。カップ付きインナーはほとんどユニクロなんですけど、ユニクロはタグから製造年月日が見えるので、古いものから手放していこうと思います。実はユニクロ GU のお洋服はタグから製造年が分かっちゃうんです。詳しくはこちらの動画でも紹介しています。ぜひ捨て活に活用してみてください。こちら2018年のものですね。これは古いので手放そうと思います。これは2015年のものですね。全然着れるじゃんと思って着ていったんですが、着心地も悪いし、よく見たら結構色あせが目立つし、あんまり状態が良くないものだったなと思います。手放します。なんか縫いが剥がれているものが出てきました。着れるからいいじゃんってしていたんですが、乾燥機のおかげで数は全然足りているので、今回手放そうと思います。ということで8枚のカップ付きインナーを手放そうと思います。めっちゃあった。で、残すのは普段着用が4枚と、あと寝る時用のもの1枚にします。こういう単体のキャミソールは使わなくなりました。これもねユニクロなんですけど、これは多分2013年に買ったキャミソールですね。あまりにも古すぎる。10年前のキャミソールですね。どんだけ使ってるんだって感じですね。まだ綺麗な気はするんですけど、もう普段使いしないものなので、この2つのキャミソールは手放そうと思います。続いてはハンカチですね。ハンカチ、最低限で言うと4つぐらいなんですが、よく洗濯を忘れるので、これは多めにあってもいいかなと思います。ちょっと特に汚れの目立つものから優先的に手放そうと思います。ちょっとこれとかは汚れているしボロボロなので手放します。5枚あれば十分かなと思うので、ちょっと古かったりボロボロだったり気に入らないこちらの2枚を手放して、こちらの5枚を残します。続いてはヒートテックですね。7枚もありました。ただ中に着るお洋服によって着るヒートテックは使い分けてるので、どうしようかな。極端に減らせるか。一旦古い順に並べてみます。インナーは古いものから2つ手放すことにします。2018年と2019年のものを1枚ずつですね。で5枚を残そうと思います。ちょっと透けても大丈夫そうなベージュ系2枚と、あと見えても大丈夫そうな黒系2枚、あとはちょっと襟ぐりが広めな1枚で、この5枚を残そうと思います。続いてヒートテックタイツですね。ヒートテックタイツ4枚ありました。このヒートテックタイツは足首までくるものなんですけど、ズボンの時によく履いたりします。でスカートの時はこのつま先まで覆われているタイツを履くので、これはそこまで毎日着るものじゃないかなと思います。4枚中2枚古いものを手放そうと思います。2019年、2019年のもの2枚と2018年のもの2枚あったので、2018年のものを2つ手放します。こちらの2つを残します。本当はねヒートテック毎年買い替えた方がいいって言ってるんですけど、毎年買い替えるのもったいなくてなかなかできないですよね。でもこうやって数さえ減らせばワンシーズンで捨ててもいいかなって思えるようになる気がします。着々と数を減らしてってメンテしていきたいと思います。あとはショーツですね。3枚あれば大丈夫なので、サニタリー用ショーツ3枚と普通用のショーツ3枚を残して、残りは手放そうと思います。続いて靴下ですね。私が持っているのはレギュラーソックスとベリーショートソックスとスニーカーソックスなんですけど、それぞれ最大でも3つあれば全然大丈夫かなと思うので、過剰なものは手放そうと思います。でレギュラーソックス
前回の動画でも紹介したんですが、最近グレー色のレギュラーソックスにハマっています。私が持っている白の靴にも黒の靴にも合うので本当に重宝してます。一方で合わせづらい黒のレギュラーソックスですね、こちら一つ手放そうと思います。ベリーショートソックスは4足あったので、特にボロボロな一つを手放そうと思います。結構どれもボロボロ。スニーカーソックスはもともと2つだったのでいいかな。ストッキングも2枚で、破れた時用に1枚持ってるので、これで十分かなと思います。靴下類だいぶすっきりしました。続いてルームウェアですね。ルームウェアめっちゃたくさんあるんですよね。ただ各季節2セットあれば全然十分に間に合うので、1セットしかなくてもなんとか間に合ったりするので、とりあえずボロボロなものを手放そうと思います。まずこのマイクロフリースの冬用の寝巻きですね。もう本当に毛玉がすごいんですよね。誰にも見られるわけじゃないしと思って履いていましたが、洗濯が間に合うからこちらは手放します。こちらの夏用の半ズボンも結構毛玉だらけだったので手放します。ちょっと寝巻きはコンサート T シャツとかそういうのが多くて、まだもったいなくて手放せないのも多いんで、ちょっと寝巻きはこんなにまだあるんですが、一旦減らせたので良かったです。続いてネックピローですね。これ海外旅行の時のために持っていたんですが、もうコロナになってから本当に全く使わなくなりました。で、先日ちなみに海外旅行台湾に行ってきたんですが、今の飛行機ってすごいですね。座席に首クッションがついてて、もうネックピローいらずなんですよね。本当にめちゃめちゃ楽でした。日本の航空会社使う限りはもうこれ絶対使わないと思うので、こちらは手放そうと思います。というわけで、インナーやルームウェアなどできるだけ最低限の数に減らしたら、これぐらいまですっきりさせることができました。余白がめちゃめちゃできました。で、クローゼットから手放したアイテムはこちらです。もうてんこ盛りです。本当に洗濯乾燥機めちゃめちゃ神アイテムでした。続いてお洋服以外のアイテムを見ていこうと思います。グッズですね。この間コンサートがあって、このハートくださいカードを持ってったんですが、もう推しとも結構席が近くて、これ出してもよかったんですが、もう恥ずかしくて全然出せなくて、もう一生懸命手振ってました。私でもそんなにファン差が欲しいわけじゃないってことに気づいたので、私が推しに送りたいのは黄色い声援と応援なので、ちょっとこのボードはちょっと私はもう使うことはないかなと思ったので、今回のコンサートで満足して手放すことにします。で、推したちのうちわが実はあったんですが、私の保存方法が悪くて結構ボロボロに剥げてしまったので、ちょっと申し訳ないけど今回一生懸命使ってきたので手放そうかなと思います。もうハゲハゲなんですよ、ごめんね。続いて今月手放すものはキッチンの水切りラックです。前回の捨て活動画で手放すか検討中とお伝えしたアイテムでしたが、2ヶ月使わない生活を試してみて、なくても大丈夫と思えたので手放すことにしました。引っ越す前の家で愛用していたこちらの水切りラック、シンクの上に置いているのでキッチンを広々使えますし、食器についた水もシンクに直接落ちるので、ぬめりカビ知らずでほとんど掃除の手間がないところがお気に入りでした。今も変わらずいろんな方におすすめしたいアイテムです。ですが、引っ越した新居はキッチンカウンターがあるので、せっかくあるこの開放的なカウンターを水切りラックで埋めてしまいたくないということで、水切りラックを使うことをやめました。今は代わりにクロスを敷いて、その上に洗った食器を置いています。私が感じたクロスを使うことのメリット、デメリットをお話しします。一番のメリットはとにかくすっきりするところです。水回りに場所を占めるラックがないとキッチンも広々使えますし、キッチンが本当にすっきりして見えます。2つ目のメリットは掃除が楽で衛生的なところです。
特に受け皿があるタイプのラックは水が溜まりやすくカビやすいので、定期的なお掃除が必要ですよね。クラスであれば洗濯できるので手入れも簡単で清潔です。シンクのお掃除も簡単になりました。で、反対にクロスを使うことのデメリットは、洗った食器を都度しまうのは面倒という点です。これは最大のデメリットかなと思ってます。キッチンラックであればある意味食器置き場にもなるので、食器をある程度放置しても良かったんですが、クロスの場合食器がキッチンを占拠してしまうので都度しまわなければなりません。特に料理をしている最中なんかは食器を洗っては拭いてしまってとなかなか手間がかかります。なので一度の食器の量が少ない一人暮らしの方や、二人暮らしぐらいならクロス生活は大丈夫だと思いますが、家族がいて洗い物が多いという方にはクロスは向かないかなと思いました。都度食器をしまうという手間はありますが、ラックをなくしてみて開放的で気分もすごくいいですし、キッチンもいつもすっきりきれいに維持できているので、今はクロスを使って暮らしていこうと思っています。続いて今月手放そうと思うものは、洗面台に置いていたハンドソープです。正確に言うと処分するのではなく、洗面台にハンドソープ自体を置くのをやめました。我が家ではキッチンと洗面台の2箇所にこれまでハンドソープを置いていましたが、わざわざ2箇所置く必要あるのかなと最近思うようになりました。外出先から帰ってきたらまず手洗いをしますが、私の場合わざわざ洗面所に行くよりもキッチンで手洗いをする方が動線がスムーズで楽でした。そうなると洗面所で手を洗う必要がなくなってしまったので、洗面所に置いていたハンドソープはいらなくなりました。一方でキッチンではお肉を触った時など料理中もよく手を洗うので、キッチンのハンドソープは私的に必須でした。これからはハンドソープはキッチンに設置している1本を使うようにしようと思います。こちらのハンドソープもキッチンの今使っているハンドソープを使い切ったらまた使おうと思います。洗面台にハンドソープがなくなってからボトルを置いている場所の石鹸跡がつかなくなりましたし、洗面台の使う頻度自体も減ってより楽に清潔を維持できるようになりました。続いて今月手放すものはこちらのリップティントです。これまで気分によってリップにティントを重ねてグラデーションリップを楽しんでいましたが、本当にこれはたまにしか重ねないのでもう全然なくならなくって、なんだかんだもう購入から 2,3 年は経つかなと思います。開封済みの化粧品は菌や細菌の侵入のリスクがあるため、よく1年以内に使い切った方がいいと言われています。なので 2,3 年ってもうその使用期限をとっくに過ぎているんですよね。その上このティント、私は直接このスパチュラで口に塗っていたので、より菌が侵入しやすい使い方をしていました。まだまだ残っていますが、衛生面を考えて手放そうと思います。私基本的に複数のコスメは持たず、全てが一軍で使うアイテムなので、コスメは1年かからず全然使い切れていたのですが、もうこちらだけはたまにしか使わない例外アイテムでした。本当にね、こんなたまにしか使わないコスメってやっぱり全然使い切れないですね。これからは毎日使いたくなるとっておきのコスメ一つだけにしようと強く思いました。今月手放したもの、続いては大きなアクセサリーケースです。今まで使っていたこちらの大きくて重たいアクセサリーケースは取り出しにくくて使いづらいし、スペースも結構余りまくっていたのが悩みでした。そこで持ち運べるぐらい軽い小さなものにしようということで探しこちらのニトリのジュエリーボックスを買いました。サイズもとっても小さくて軽くて、色味も私の大好きなグレージュでとっても可愛いんです。アクセサリーの断捨離をしながら新しいジュエリーボックスに入れ替えていきたいと思います。ジュエリーボックスの中身こんな感じです。ネックレスは4つかけられるところがあるのと、大きなボックス、小さなボックス、あと指輪とかピアスなんか入れられる箱があります。で、ちなみにここの大きなボックスなんですが、もうワンサイズちっちゃいニトリのジュエリーボックスがちょうど入るサイズになってるみたいです。旅行とかに良さそうですよね。じゃあ早速入れ替えていきたいと思います。普段使わないものは結構下にまとめていました。
私ってアクセサリー全然買わないようにしてたんですけど、実は引っ越してから、ロングネックレスをいくつも買ってしまったんですよね。もう全部安いんですけど、5個もロングネックレス買っちゃいました。めちゃめちゃ反省で、ネックレスは大量に買ってしまったんですが、今こちら8個かな9個それぞれ入るようになってるんですが、もうこの箱に収まるだけのものしか所持しないともう心に決めてます。数えてみたら新しく買ってしまったネックレスでここが埋まりましたね。でこれは祖母のお下がりと母にもらったものだったり、お下がりのネックレスなんで、こういうのはね大切に使っていこうかなと思います。こういう細くて小さなネックレスはこっちの上の方にぐるぐるっと巻きつけて保管しようと思います。これで移動が終わりました。こんな感じです。めちゃめちゃすっきりしましたし、軽くてちっちゃい、こっち重くて大変だったんですけど、軽くてちょうどいいですね。朝のメイクにもすごく楽ちんに取り出しができそうです。開け閉めしても全然動いてないですね。で手放すことにするのはこちらのアクセサリーですね。こっちは全然使っていないものたちでした。これはね多分すんごい昔に、この2つは祖母のアクセサリーボックスからくすねた、ちょっと、一応もらったってことにしときたいんですが、本当にね全然使っていなかったので手放すことにしようと思います。この2つはそっと祖母のアクセサリーボックスに戻しておこうと思います。10年越しの返却かもしれないです。でこれは安い300円ぐらいの、高校生ぐらいの時に買った安いアクセサリーなんですが、やっぱりいいものでないだけあってチェーンの変色とかが気になってきたので手放すことにします。こちらも全然使っていないので手放そうと思います。ということでアクセサリー断捨離終了です。このニトリのアクセサリーケースめちゃめちゃおすすめです。サイズもこんなにコンパクトになりました。続いて今月手放すものはこちらの絵です。これは有名なルノワールの白い帽子の少女のプリントで、何年も前に美術館でこの絵を見て色合いや雰囲気が好きすぎて買ったものでした。前の家では廊下に飾っていて、新しい家にも持ってきたのですが、新しい家の薄暗い廊下に置いたらなんだか怖い気がするし、リビングに置いてもなんか視線を感じちゃうし、飾りたい置き場が見つからず手放すことにしました。でこちらの友人との写真を入れていた写真立ても置きたい場所が見つからず手放すことにしました。やっぱりなんか人物写真って見られてる気がして部屋に置くのはなんか落ち着かないですね。でこちらの100均で買ったトンカチも使う出番がないので手放すことにします。壁飾りを入れていた箱が唯一2ほどけが終わってなかったんですが、ようやく完了し終えました。こちらのルノワールの絵と、あと写真立て以外は持ってきたものを一通り飾りきりました。ドレッサーのあたりは海と砂浜がテーマになっていて、窓際は森がテーマな装飾にしました。玄関もちょこっと飾っています。でも飾ってみたはいいんですが、なんかごちゃごちゃしている気がするし、少し子供っぽくて今の大人になりたい自分というか年相応になりたい自分の気分にマッチしていない感じがして納得いってないんですよね。ここしばらくは白い壁の空間で過ごしていたのですが、むしろ何もない白い壁っていいなと思うようになりました。なのでこれからは飾りのダイエットをしていこうかなと思っています。こんな飾りにすると落ち着く空間になるよというアドバイスがある方がいらっしゃいましたら、ぜひぜひコメント欄で教えていただけたら嬉しいです。また今月もこれだけのアイテムを手放すことができました。これからも日々暮らしと向き合い、自分にとって本当に必要なものは何か考えながら少しずつ物を減らしていきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。4本ぐらい買ってしまったかなと思います。この辺にいっぱいあるんですけど、
もう普段は欲しいものができた時は買わなきゃいけないものと欲しいものに分けて、欲しいものは時間をかけて熟慮してから買うようにしていました。でも引っ越したら買うものがたくさんあるせいか、もう買わなきゃいけないものと欲しいものとの境目がよく分かんなくなってしまって、もうタガが外れたように、あれもいるじゃんこれもいるじゃんって欲しいものをたくさん買ってしまったように思います。もう本当に反省です。捨て活とかしてた頃は、たとえ欲しいものが頭に浮かんだとしても、これまでに捨ててきたものが思い出されて、あれも捨てたならこれもいらないじゃんってこうストッパーがかかっていたんですが、もう引っ越した後はもう1個買ってしまったがために、これも買ったならこっちも欲しいなみたいな感じで、どんどん買い物が止まらなくなってしまった気がします。でもね、そんな散財しまくりな引っ越し後だったんですが、ようやく引っ越し作業も落ち着いたので、これからまた買わない生活をね取り戻そうと思います。